2024年2025年度の商標法不況法意商法の注目判決のご紹介をさせていただければと思います。商標不況一商ということで2年間の間に出てきたその重要判決をピックアップして本日ご紹介させていただくんですけれども、不況に関しましては、商標と一商との関連性というところで主に1号と2号に、不況法2条1項1号2号の判決の方をピックアップをさせていただきます。で裁判例のピックアップなんですけれども、裁判所のデータベースですね、裁判所のホームページで裁判例のデータベースが公開されておりまして、でそこで掲載されている判決っていうのをピックアップさせていただきました。